이제 이 이야기들을 좀 더 자세하게 펼쳐줄 발표 시간이 되었습니다. 두 분의 연구자를 모시고 발표를 청해드리겠는데요. 발표 시간은 각기 20분, 토론 시간은 10분입니다. 우선 미요시 치하루 미카엘라 수녀님께서 기억의 연대를 목표로 한일 가톨릭 교회 100년이라는 제목으로 발표를 해주시겠습니다. 미요시 치하루 수녀님은 일본 난잔대학교 인문학부 기독교학과 교수로 재직 중이십니다. 전공 분야는 일본 기독교사이고요. 요즘은 일본의 가톨릭 교회가 전쟁 중에 취한 행동에 대해 관심을 가지고 있다고 합니다. 즉, 가톨릭 교회 전체의 교리문답서와 그것을 일본이라는 문맥에서 어떻게 읽었는지라는 관점에서 가톨릭 교회의 내적 동원에 대한 고찰에 대한 관한 연구를 진행하고 계시다고 합니다. 그리고 현재 기독교사학회, 조선사학회, 조선사연구회, 가톨릭신학회, 동아시아 교류사연구회 등의 학회에서 활동하고 계십니다. 최근에 저서로는 전시하의 기독교, 종교단체법을 둘러싸고가 있고, 또 최근에 학술 논문으로는 일본 가톨릭 교회 제1차 세계대전관 그 원인과 그 일을 중심으로가 있습니다. 이제 미요시 치하루 수녀님의 발표를 청해서 듣겠습니다. 여러분 안녕하세요. 저는 나고야에 있는 난잔대학에서 교회 역사를 가르치고 있는 미요시 치하루가 합니다. 그럼 일본말로 원고를 읽겠습니다. 1996年2月、韓国カトリック司教協議会会長であったイ・ムンヒ大司教は、日本カトリック司教協議会会長であった浜文雄司教に対し、韓国と日本の教会がそれぞれの国の利益対象者としてではなく、同じ神を信じる者同士として、また洗礼の恵みを受けているキリスト者同士として話し合いを重ね、相互理解を深めることによって共通の歴史認識を持ちたいと呼びかけました。今日このささやかな報告において考察しようとしているのは、この同じ神を信じ洗礼の恵みを受けているキリスト者同士として共通の歴史認識を持つということを日本カトリック教会はどのように行ってきたかということです。特に1980年代以降に日本司教団が朝鮮半島に対する植民地支配についてどのような認識を語ったかということと、日韓カトリック教会が共通の歴史認識を持つこと、言い換えれば両国の間における記憶の連帯に向けて何をしてきたのかについて、今年で25回目を迎える日韓司教交流会を中心に考えてみたいと思います。それを振り返るにあたって、まず戦前の日本カトリック教会は朝鮮半島の教会について、また自身についてどう考えていたのかという点から考察に入りたいと思います。1、日本カトリック教会と三一運動。今年の3月1日に韓国カトリック教会協議会会長金フェチョン大司教は三一運動100周年記念談話を発表し、その中で外国の宣教師で構成される韓国カトリック指導部は、日程の強制併合に伴う民族の苦しみと痛みについても、教会を維持して信者を保護しなければならないという政教分離政策を掲げ、解放を宣言しなければならぬ使命を無視したまま、信者の独立運動への参加を禁止しましたと述べました。確かに当時の朝鮮カトリック教会指導層は、政府に対して従順であることを是として、三一運動に信者が関わることを禁じ、また関わらなかったことを誇りとしました。例えば三一運動が始まった際に、テグ教区のドマンジュ司教は神学生を集めて、カトリック教会は政治への言及を厳禁し、また主君に忠実かつ従順であることを教えているが、朝鮮国王、は国民の利福のために併合を決意したのだから、その意に従順であるべきこと。日本によって朝鮮の文明が発達したのに、それを忘れてこの盲目的な愛国騒ぎに盲導する者は非愛国、非国民であるなどと
場合によっては進学校を全部閉鎖する覚悟で説諭し、進学生たちが運動に加わることを禁じました。すると進学生たちは子羊のごとく柔和に従順にこの司教の言葉を受け入れ、誰も参加しなかったため、朝鮮のカトリックは幾多の祝福を受け、政府当局者の了解と同情を得たと記録されています。このドマンジュ司教の話を記録したのは、当時駐日教皇施設の秘書を務めていた早坂久之助神父、後に1927年に長崎司教になる、この早坂神父ですが、早坂神父はドマンジュ司教のこうした行為を賢明と称賛しています。当時の日本カトリック教会は三一運動を暴挙と呼び、朝鮮の人々の独立を求める行動を民族の自治権を無双するような甚だしき無知無謀とみなしていました。そして朝鮮のカトリック聖職者たちが偽の愛国者の扇動による独立騒動万歳騒ぎに参加させまいと視力を尽くして信者に警告説諭したことを良しとし、それによって斉藤誠朝鮮総督が同じキリスト教といってもカトリックは別だと理解し、カトリック教会と聖職者に対して好意を抱いていることを喜び、朝鮮のカトリック教会が朝鮮総督府に従順であったことを肯定しました。また、当時慶長と呼ばれていたソウルの日本人カトリック信者たちの指導的存在であった平山正十が書いた万歳騒動とカトリック教にも、朝鮮にいた10万人余の朝鮮人カトリック信者のうちただの一人も万歳騒動に参加しなかったことは、カトリック信者がいかに国家主権に服従する信念を抱いているかを申し分なく示した朝鮮史上いや世界史上において特筆されるべきことだと記され、三一運動にカトリック信者が誰も参加しなかったことがいかに素晴らしいことであるかが強調されています。この平山の著作に対し斉藤誠総督が序文を寄せており、このことからも朝鮮総督府とカトリック教会の関係性が良好であったことが分かります。なおローマ教皇庁は10年間の総督時代に斉藤誠がカトリックに好意的であったことを評価し、教皇ピオ11世は斉藤誠に勲章を授けています。日本カトリック教会内では、カトリックはただの一人も三一運動に参加しなかったという言説が広く受け入れられていたようで、1935年に田口義五郎神父、後の大阪大司教ですが、この田口神父が書いた満州帝国とカトリック教でも万歳騒動なる不定の企みに多くの者が加わったが、この多数の者の中にただ一人のカトリック教徒も加入しなかったと記されています。このように朝鮮総督府に従順に従い、決して逆らわないことを良しとして、朝鮮および日本のカトリック教会は暴動、万歳騒動、愛国騒ぎとみなした三一運動に信徒が一人も参加しなかったと喜びました。もっとも今は、韓国の方の研究によりまして、朝鮮人信者の中にも参加者がいたということは明らかにされております。今年3月5日に出された日本カトリック正義と平和協議会会長の勝谷泰治司教による三一独立運動100周年を迎えてという文書が、日本のカトリック教会は植民地時代の韓国カトリック教会に大きく関与した責任に言及していますが、日本の教会は以上述べたような教会自身の過去を記憶する必要があります。これまで日本の教会は教会自身の植民地期の朝鮮との関わりや朝鮮への眼差しについてあまり目を向けてこなかったと思います。それは関心が薄かったというだけでなく、たとえ知りたいと思っても研究があまりなされていないため知りようもなかったということもあります。これは私を含めた歴史研究者の責任でして反省しているところです。戦後日本カトリック教会と日本の過去。1960年代までの日本カトリック教会は全体として韓国に対する関心が薄く、日韓の過去の歴史を振り返るといった姿勢は皆無でした。例えば1965年6月に締結された日韓基本条約に関して唯一言及しているのは世紀というカトリック系雑誌です。しかし世紀に掲載された短い記事、ベトナム日韓布教もただ日韓基本条約締結に対する
日韓両政府の態度に軽く触れるのみで、日本が過去に何をしたかという視点は一切ありません。そんな日本カトリック教会が韓国と出会うのは1973年のキム・デジュン拉致事件以後のことです。当初この事件に対する日本の教会の反応は鈍かったのですが、1974年から韓国カトリック教会の動きに触発されたことと、白柳誠一大司教、後に枢機卿の後押しを受けたことにより、日本カトリック教会は正義と平和協議会を中心にしながら韓国民主化闘争への支援を始めました。この支援活動の中でも特にキム・ジハ救援活動は日本の教会内に波紋を広げ、信徒から批判や問いが起こりました。で、日本の教会は1976年にそうした批判や疑問に答えていますが、その答えの中に日本と韓国とが歴史的、政治的、経済的に極めて密接な関係を持ち、また日本人がさまざまな形で韓国の現状に関わっているからという理由を出しまして、日本の植民地支配の責任に遠回しに触れる箇所があります。しかしそれはまだほのめかしにとどまっておりました。しかし1982年に教科書問題が起こると、日本カトリック正義と平和協議会は日本キリスト教団、日本キリスト教協議会と合同で教科書問題についての声明を発表し、その中で文部省による表現の変更、例えば侵略を進出とするなどに関して、朝鮮、台湾の植民地統治における民族的自主性の圧殺、収奪の歴史などをあえて覆い隠そうとしていると文部省の検定を厳しく批判しました。そして1984年、日本司教団は初めて日韓の歴史にはっきりと言及した文書を出しました。それはその年の2月に社会主教委員会が出した外国人登録法に関する建議書です。この建議書は、遠くは豊臣秀吉による朝鮮侵略、近くは1910年より36年間、日本が朝鮮半島を植民地として統治した時代、さらに戦前、戦中、戦後を通じて強制連行、強制労働、不法処刑、差別などの人権を無視した政策によって多くの朝鮮人、韓国人の兄弟姉妹に不正と苦しみ、死までも与えてきた事実を私たち日本人は正直に直視し、厳粛に受け止めなければなりませんと述べて、豊臣秀吉による朝鮮侵略と大日本帝国による朝鮮半島への植民地支配に言及し、謝罪の意思を示しました。次いで1986年に第4回アジア司教協議会連盟 FABC 総会が東京で行われた際、日本司教会議議長であった白柳大司教はミサの説教中に、先ほどカンウェル司教様がおっしゃいましたけれども、日本人であり教会の構成員の司教たちは第二次世界大戦の際に日本によって悲劇を経験したアジア太平洋地域の兄弟らに許しを求めますと戦争責任告白を行いました。またこの総会中に日韓両国の司教たちが合同で外国人登録法の改正と指紋押捺制度の撤廃を求める英語の声明文を発表しています。このように日本の教会は日本が行った朝鮮植民地支配への反省と謝罪の思いを表明し始めました。そして同時に指紋をなすと在日韓国人、朝鮮人の諸問題の改善をめぐって両国の司教団の間に共同が行われ、ゆっくりと両者の間に関係性が築かれていきました。この共同と関係性の構築は1990年代に入っても続いていきます。1990年代は今に至るまで問題となっている慰安婦問題が白日の下にさらされた時代です。それは1991年にキム・ハクスンさんが慰安婦制度の被害者として名乗り出たことがきっかけでした。これを契機に韓国だけでなく他の国々の被害の事実が明らかになっていき、1993年8月に河野洋平官房長官が慰安婦制度に日本軍政府の関与を認める慰安婦関係調査結果発表に関する河野内閣官房長官談話、いわゆる河野談話を発表し、その翌年村山富市首相が深い反省とお詫びの気持ちを述べました。そして戦後50年を迎えた1995年、村山内閣は道義的立場から戦争責任を果たすために
女性のためのアジア平和国民基金を設立しました。しかしこれは償い事業として国民から募金を集めて被害者に見舞い金を支払う形式になっており、各国の被害者は日本の法的責任を回避するものとして反発しました。多くの支援団体も反対運動を展開しましたが、白柳枢機卿とキム・スーハン枢機卿も村山首相にそれぞれ要望書を提出しています。どちらの内容も日本政府が日本軍慰安婦問題について国家として個人保障をすることを回避して民間から募金を集めて見舞い金として支給することに遺憾の意を示すものでした。そして1995年2月25日、日本司教団はアドリミナによるローマ滞在中に詩順節メッセージとして平和への決意戦後50年にあたってを発表しました。この平和への決意はキリストの光のもとに戦争の罪深さを考察するとともに、明日を生きるために過去を振り返るとして第二次世界大戦中に日本がアジア太平洋地域の人々に与えた苦しみ悲劇を認め許しを願い、かつ日本には今なおアジアの人々に負わされている傷を償っていく責任があり、その責任が新しい世代の日本人にも引き継がれなければならないと明言しました。そして私たちのごく身近なところには強制的に朝鮮半島から連行されてきた在日韓国朝鮮人や元従軍慰安婦たちがおり、彼らはその戦争において日本人が加害者であったことを明かす生き証人であると述べました。それだけではなく、平和への決意は大戦中の日本の教会共同体の在り方を振り返るようにと呼びかけ、日本の教会がそこに隠されていた非人間的、非福音的な流れに気がつかず、尊い命を守るために神の御心に沿って果たさなければならない預言者的な役割についての適切な認識が欠けていたと率直に認め、その上で人間として信仰者として戦争へ向かった過去の歴史についての検証を真剣に行い、真実の認識を深め、悔い改めによる清めの恵みを願いながら、新たな決意のもとに世界平和の実現に挑戦したいと決意を述べました。冒頭に引用した1996年2月のイ・ムンヒ大主教の呼びかけに対し、浜尾司教がぜひ一緒に取り組ませていただきたいと応答した背景には、このような日本カトリック教会の意識がありました。最も個人的に残念だと感じておりますのは、共通の歴史認識を持つための共同の呼びかけを日本司教団の側から先に韓国司教団に対してなされなかったということです。平和への決意を出し、過去を真摯に反省し、過去の歴史についての検証を真剣に行い、真実の認識を深めることを決意した日本の方からこそ呼びかけるべきだったのではないかと思っております。3、日本司教交流会。ところで1996年2月16日に日本のカトリック会館2階で韓国に日本両国の数人の司教が出会った時、その集まりの名称は第1回日韓教科書問題懇談会でした。この懇談会は日韓司教団が日韓共通の歴史認識を持つための努力をし、共通の歴史教科書を作成することを確認した上で、その方法として1、歴史認識の違いを自分たちの問題として取り組む。歴史学者を招き、司教団として話し合いの機会を持つ。それぞれの史跡などを訪問し合う体験学習を行い、歴史の事実に触れる努力をする。2、運動を起こす。共通の歴史認識を持つ大切さを啓発し、正しいと思われる歴史教育を行う。また講演会、セミナーを各地で開くよう働きかける。3、日韓それぞれの歴史学者の交流を推進し、共同研究を奨励するという3点で合意しました。さらに日韓の司教がもっとしばしば気楽に交流し、意見交換できるようにしていきたい。インフォーマルな付き合いをもっとしていこう。司教だけではなく教区レベルの交流、つまり信徒、修道者、司祭の交流も奨励していこうという点でも合意しました。それを受けて同年12月ソウルで第2回日韓歴史教科書問題日韓司教会議代表者会議が開かれました。そして第3回の集まりが日韓歴史研究懇談会という名称で97年11月に東京で開催されました。現在の日韓司教交流会という名称になったのは1998年のソウルで開催された第4回目からです。ちなみに、私はこの第4回の基調講演者として参加しまして、集まりが新たな名称でスタートを切った時に
知らなかったんですけれども、それと知らずに参加したということになります。これ以降、交流会は1年ごとに日本と韓国で開催地を交代しながら開かれ、その間に参加司教の数も日韓ともに増えていき、今では基本的に少なくとも日本は司教全員が参加するという集まりに成長しております。この交流会を生むきっかけとなった第1回懇談会が開かれた1996年は、日本の中学歴史教科書に従軍慰安婦が記載されることが明らかになり、自由主義士官を標榜する人々からそのようなことを教えるのは自虐的であるとの強い反発が生まれ、新しい歴史教科書を作る会が結成された年でした。このような時代背景と当初共通の歴史認識を目指す目的で始まったことから、交流会の最初の10回は歴史認識や日韓の歴史に関連する基調講演がありました。そのテーマを見ると、教科書問題、戦後の歴史教育、韓国日本の青少年に知らせたい歴史、16、17世紀日韓キリスト教関係史、日韓文化交流、教科書問題、朝鮮通信史と21世紀の日韓関係、関東大震災における朝鮮人虐殺から学ぶこと、日本の中の韓国、そしてチェジュ人の歴史です。このように最初の10回は当初の趣旨に沿った日韓の歴史認識の構築を目指す取り組みを行いました。その結果、この交流会の実りとして2004年5月にイ・ウォンスン、チョン・チェジョン、ソウ・ウィシ3教授による、開かれた日本語では開かれた韓国史、韓国と日本で共に読む共通の歴史認識に向けてが韓国で出版され、同年11月には若者に伝えたい韓国の歴史、共同の歴史認識に向けてという題名で日本語訳が出版されました。これは共通の歴史教科書を作りたいという交流会開始時の目的の一つの実現です。なお、この本はその後2012年に韓国で改訂版が出され、その日本語訳は2014年に出版されています。今でも日本で買うことができます。交流会はその後、2005年の第11回を沖縄で行い、沖縄の歴史や在沖縄米軍基地をテーマとしてからは、次第に歴史問題から視野を広げて、新学生養成、移住者の進学、自死自殺の問題、高齢者と教会、青少年たちの現実と死木の展望、 AI 時代を迎えるにあたってといった死木上の問題や、2011年の福島原発の重大事故を受けた原発問題、東アジアと世界の平和、世界平和を脅かす軍需産業とメディアといった社会問題を取り上げるようになりました。また第12回では香港からトンホン司教を招いており、日韓の枠組みを超える交流も模索をしています。このように日韓司教間の交流が定着し、歴史問題に限定されないさまざまな問題を共に議論できる関係性が築かれているのは、昨今の日韓関係の悪化の中で一つの希望の種です。この日韓司教交流会からチェジュ教区と京都教区の姉妹教会組、それと広島と釜山ですねのような日韓カトリック教会の教区間のつながりも生まれました。また日韓司教団の呼びかけで日韓学生交流会、中止としておりますが、これも生まれました。この他にも日韓カトリック教会の交流はさまざまな形で広がりつつあります。例えば私も参加しております東アジア和解平和ネットワークは、昨年11月に名古屋で開催された正義と平和協議会全国大会の中の東アジアの和解と平和を扱う分科会をきっかけに自主的に立ち上げられ、今年9月にソウルで第2回年次会議が行われました。また近年は韓国から派遣された司祭たちが日本各地で働いております。このような草の根的な関係性を一つ一つはささやかであったとしても、数多く日韓カトリック教会の間で作り続けることで、両国政府の関係悪化に伴う市民レベルにまで亀裂が及んでいる現代の状況を少しずつでも変えていけたらと願っています。しかし昨今の日本国内における歴史認識をめぐる恐ろしいような現状を踏まえて、記憶の連帯ということを考えるとき、日本カトリック教会が努力しなければならない余地がまだあると思います。例えば、せっかく出版された若者に伝えたい韓国の歴史ですが、日本の教会の中ではこの本がどれだけ活用されたかと問われると、決して積極的に活用したとは言えないのではないでしょうか。記憶の連帯というとき、何を記憶するかが大切になりますが、その前にまず歴史的事実を知っているということは大前提となります。しかし日本は残念ながらそこがまだかなり心もとない状況が続いています。悲しいことに交流会の最初の10回に取り上げられた基調講演のテーマのいくつかは、いまだに日本の教会の中でも外でもよく知られているとは言えません。それどころか近年日本政府が歴史に誇りや栄光といった言葉を持ち込んで過去の歴史を美化しようとしたり、
戦争責任や植民地支配の責任を隠そうとしたりといった歴史修正主義的傾向を強めるにつれて、日本社会全体に歴史修正主義的な言説がじんわりと浸透しているようで、強い危機感を感じています。例えば第9回のテーマだった関東大震災における朝鮮人虐殺について、最近あれは捏造である、あるいは朝鮮人暴動はデマではなく事実だ、だから日本人の行動は自己防衛だといった言説がネットを中心に広がっています。しかもこうした虐殺否定の言説を踏まえ、諸説あるからと小池百合子東京都知事は今年も含め3年連続で関東大震災朝鮮人犠牲者追悼式に歴代知事が行ってきた犠牲者への追悼文の送付をしていません。こうした記憶の改ざんや忘却への圧力が高まり、それに呼応するような動きも出ている中で、日本カトリック教会は日本が記憶しなければならないことを記憶する努力を地道に行っていかなければなりません。そうすることで初めて日韓カトリック教会は対等に記憶の連帯に向かっていくことができると信じております。以上です。